スガキ屋のラーメン10年前なら290円で食べれたのに今430円もするん。スーシャさんスーパーさんありがとう。今490円もすんの。食費どんぐらい。みんなのおかげで結構好き勝手食えてるからな。結構高いかも、ウーバーだし。でも1日1食とか食べて2食ぐらいだから、そんなどうなんだろうな。西さんって VTuber 辞めたらどうすんの。どうするってどういうこと。普通に生きる。俺が養う。嬉しい。キュン。養ってくれる男の人と結婚して養ってもらう。確かにうちはね、マジでお金使ってないから貯めてるね。配信者辞めた後も生きていけるように。貯金3000万の女、ちょっとやめてもらっていいですか。なんかどんどん変な数字出してくんのいっぱい。前言ったのいくらだっけ。前はないくらって言ったの、8000万って言った。まあでも配信者辞めたらなんか家の手伝いする、お手伝いさんになる。最近買った高い買い物はパソコン。でもパソコンは70万してるから結構高いな。でもそういうなんか機材系とかじゃないんだったら買ってねえな。あー確かに、エンタコ買ったわ。タコパのセット買った、1万1000ぐらい確か。結構奮発しただろ普通に。庶民のせやめてね。そう、安くしようと思えばもっと抑えられるところをまあちょっと結構奮発してみた。高い買い物って業者に掃除頼んでることやろ。あー確かにそれは高いかも。いくらぐらいすんの。月2万ぐらい払ってる。言うてやな、まあ、安いコース頼んでるから。奥さんになってもお母さんになっても業者、掃除は業者にしてもらうのですか。わかんない、旦那さん次第じゃね。うちに掃除させなそうだけど、うちと結婚するってなったら。いざ結婚したら掃除するでしょ。でどうなんだろう。でもうちもうちに掃除をしろって言ってくる人はバカなのかなってなる。だってできたらやってる。できたらやってる。現代でいう本のカエル化現象とか起きなそうやな。うち唯一ね、自分が絶対カエル化するなっていう出来事あるわ。うち人が怒鳴ってるところ、怒りをあらわにしてるところ苦手なんだよね。それは野瀬さんをかばおうとしたことでも、かばおうとして大声出したってこと、怒鳴るってこと。少年漫画やん。笑ってまうかもしれん、そしたら。それではちょっとなんかおもろい、想像したらちょっとおもろいな。うちのことかばうために怒鳴ってるとこ見たら笑ってまうかもしれん。ありがとうっていう。でも大丈夫だよって、面白くなっちゃったってなる。一ノ瀬のことバカにすんなよみたいな感じでもし怒鳴ってたら、で笑っちゃう、落ち着いてってなる。怒ってくれて嬉しいけど落ち着いてって。唾飛ばしながら喋る。あの口の横に唾溜まっちゃう人ね。別に嫌じゃないけど、本人が嫌でしょ。本人は気にしてそうだなって思うから別に気にしないようにする。自分が悪いのに難癖つけて相手側のせいにしてくる人どう。まあ、自分が悪いのに難癖つけてくんだったらお前が悪いっていう話をする。平気で嘘つく人はお前嘘ついてるじゃんっていう。冗談通じない人は冗談言わないようにする。1回目の冗談で通じなかったら冗談ですやんって言って、冗談通じないんだなこの人はってなったら、その人に冗談は言わない。その人と冗談言わないと出られない部屋に閉じ込められたら冗談言うわ、頑張って後から謝る。そこに閉じ込められたらな、しょうがない、ごめんってなるけど。バターヌンチャクさん、スーパーチャットありがとう。元気いっぱいのウィンクください。ロールマランク負けても元気出ます。はっはっ、はい、これでランク負けても元気出してください。ASMR 待ってます、スーパーチャットありがとう。 ASMR はないです。マイクガリガリしときます。じゃあはい、どうしよう、耳破壊したらドップラー効果するわ。じゃあ、波動、はーどう、はーどう。小さくなるとこまでやってよ。いや、なんか振り抜いちゃってさ、右にブンって。結構ちゃんと右から左にやったんだけどな。ここクリップして寝るとき聞きます。寝れるかな。ありがとうございます。メッシとクリロナどっちが好き。クリスチャンロナウジーニョが好きです。
あれ違った、惜しい。クリスティアーノ・ロナウド、めちゃめちゃ強そう。え、違う人だった。ロナウジーニョは別にいる。ほぼゴテンクス。すいません、にわかが出てしまいました。ドラゴンボール知ってるの？え、ドラゴンボールは悟空が本当はなんかあのベジータの星の人なんだよ。本当はお前はここにいるべきやつじゃないんやでみたいなので来た人いるじゃん、髪長い悟空みたいな人。そうそう、そのそれだけ見てるわ。すごいところだけ見てる。フリーザのとこは見たことない。知ってるよ、おほほほほみたいに笑う人でしょ。ミュウツーみたいな人ね。あ、魔人ブー知ってるわ。え、魔人ブーってさ、あれでしょ、本当はすごい最低な太ってる人なんだけど、俺が怖いだろうみたいな感じで、なんか子供にそう、俺怖えだろこらみたいな言ったら、見えないから怖いか分かんないよみたいな言って、な、俺が見えねえのはどういうことやねんみたいな感じになって目を直してあげるの。なんでそこだけしてんの？それなんか X で流れてきた。そこの話出す人そんないない。嘘、天使庵知ってるよ。なんか上の目でカッってカッカッっていうシーンあるよね。カッっていうシーンあるよね。ちゃんとしてもうセリフがカッって。いや、断片的な今記憶がなんかお兄ちゃんが持ってて、でもうち本当にちっちゃい時にお兄ちゃんが見てたから見てたの。だからある記憶が、悟空が死んじゃった時になんかナマズみたいな人、サングラス、丸いサングラスかけたナマズみたいな人が面倒見てくれたやつ。それぐらい。実像人間はサイコショッカーしか分かんないな。あ、父分かる、あれ見たわ。結婚する、結婚すっかんだみたいなやつね。もしさん、もしかして悟空のモノマネいけんじゃね？嘘、似てた？恥ずかしいからできない。もう一回やって似てなかったら恥ずかしい。絶対できないのに、なんか試みてみて似てなかったら恥ずかしすぎる。で、絶対嫌だわ、絶対嫌。絶対似てないって言われるし、どうせやっぱあんま似てなかったわらみたいな言われるやん。裏で練習しといて。分かった。結構漫画読んでるの？え、めっちゃ漫画読んでるよ。うちめっちゃ漫画が好き。人生の半分ぐらい漫画に捧げてるわけないんだけど、捧げてるんじゃないかなって思うぐらい漫画好き。1日1回は絶対読むよ。1日のうちに2時間は絶対読む。最低でも、クソ眠い日でも2時間は漫画読んで寝てるし、めっちゃ読むときは12時間ぐらい読んでる。漫画で睡眠時間削ってるし、漫画で昼夜逆転してるから。うちアイシールド21はお兄ちゃん全巻持ってたけど読んでない。うちね、スポーツ漫画読めないんよなとか言うじゃん。クロバスは読んだって言うと不女子やんとか言われる。結局、結局お前も女なんだなって言われる。アイシールド21は読んでないけど、黒子のバスケは読みましたって言うと、もう女やんって言われる。あの、漫画好きの男性からブーイング食らう。そう、スラムダンクも読んでないって言うと、それブーイング食らう。スラムダンクは読んでないのに、黒子のバスケ読んだって言うと、ブーイングもらう。で、アヒルの空もそう、読んでないって言うと、それも、いや、アヒルの空は読むだろって言われる。うち、テニプリちなみに3回ぐらい見た。3週ぐらいしたテニプリ。テニプリおもろいんよな。誰が好き？え、菊丸。ももしろだろ。ももしろか？ハガレンはやっぱね、大佐でしょ。あれ大佐だっけ？やばい、好きとか言って忘れてんだけど名前。マスタング、あ、そう、マスタング大佐？アームストロングだろ。アームストロング大佐も好き、好きだよ。ごめんけど、マスタングは女やね。でも、ロイ・マスタングかっこよくない？好きなキャラ全部女って感じ。黙れ、喧嘩売ってんのか？女に喧嘩売ってんのか？何、女って感じって。お前らもそれで言ったら男って感じだわ。俺は男の子だから黙れ。ハンターハンターの好きなキャラで女かどうか決めようか。イルミ、うん、女、はい、女は。え、じゃあ何だったら男なの？ゴレイヌ。レオリオはさ、だってレオリオってさ、いや、でもレオリオ好きな人もいるからな、なんとも言えないけど、まだまだじゃない、レオリオってこっからじゃないの。てか25年連載してこっからって言われる男。ちょっとレオリオもっとかいいとこあったよな。確かに25年もあったんだったらいいとこあったわ、そりゃ。確かにレオリオはこっからでしょとか言って。